ネクラムシガヨンナシャイ。はい、チェバです。ご視聴ありがとうございます。ブロスバカールスインクリナートススモールサイズということで、この動画ではギバノコ、つまりノコギリクワガタの小型、小子、短子、原子のリアルな作り方がわかります。このチャンネルではカブトムシクワガタの折り紙を脂肪のオリジナルでたくさん折ってますので、他の動画もぜひ見てみてください。チャンネル登録もぜひお願いします。脂肪のゆるいグループチャンネル&2もよかったら動画説明欄から覗いてみてください。というわけでギバノコ、脂肪と一緒に作ってみようぜ。脂肪からのお願い、 YouTube を見るときはお家の人に声をかけてみてね。部屋を明るくして離れてみてね。疲れたら無理せず休んでください。水分補給も忘れずに、ハサミを使うときは気をつけて、小さいお友達は大人に頼んでね。最後まで聞いてくれてありがとう。リクエストでギバノコ、ノコギリの小型ですね、中子とか短子とか小子とか原子とかって呼ばれてるやつをリクエストで作りました。リクエストありがとうございます。好きな色の折り紙2枚用意してください。ハサミテープも用意してください。両面テープでもいいです。はい、それでは頭から折っていく前に、ギバノコちょっとやっぱり小さいので紙を切ってから折っていきたいと思います。このままでいいよっていう方はそのまま折っちゃってください。白三角取って2センチくらいかな、この幅2、3センチ取って、その分小さくすればいいと思います。やり方はお任せします。こんな感じでこの部分は切って、ここ使って折っていきましょう。はい、という感じで見てください。それでは頭から折っていきます。色流し角から折っていきましょう。ちょっとちぎれも失敗した。はい、色流し角折りましたら白三角形折っていきます。ギバノコって初めて聞いたんですけど、呼び方、小子とか原子とか、まあ現場って言ってましたけどって呼んでましたね、ノコギリの小さいやつ。はい、白三角折ったら折り線で四角に閉じてください。はい、こんな感じ。はい、閉じましたら真ん中に向かってこの方向、こっちが細くなるように三角形を4回折ってください。どこの呼び方なんだろう、ギバノコって。なんかギザノコだったらなんとなくね、わかるんですけどね、どうなんでしょうね。はい、上の三角形で両側に折ります。まあギバノコでかなりね、 Google でもヒットしたからメジャーなんだろうなと思うんですけど、はい、折れましたら四角形に戻して、開いてこの折り線で前に倒してください。で、ひし形にします。結構小さい頃木の根元穴掘って、それこそギバノコがいたってのありましたね。はい、こうなりましたら中の三角形を下に持ってください。はい、顎に入る前に胸、頭を作っていきます。大きさとしてはこの半分より手前ぐらい、この三角形がこれぐらい出てるといいかなと、まあ、2センチぐらいですかね、ここからここの幅が、まあ、大体でやってもらって、この折り線をここの線よりちょっと超えたぐらいで折り上げといてください。ちょいずれぐらいですね。はい、たら下ろして先開いていきます。まず開いて斜めに中を折ります。こんな風に折ってください。はい、折れたら反対も開いて曲げると、はい、取っときます。で、この上の方は折り下げます。この線ぐらいで折り下げるといいかな。折り線で中にしまいます。はい、で、このままだとでかいので、このここの折り線で折り上げて、なるぐらい。はい、ここが頭でここが胸です。胸の方が大きくなるようにしてあげてください。そうしましたら横を開いて面を変えます。はい、こっち側も面を変えます。
したら真ん中に向かって細く折ってあげてください。よいしょ、こんな感じかな。両側折って反対も折りますよ。はい、反対も折ります。反対も折ります。真ん中に向かって細く折れましたら、こっちではこうなってます。こっちが頭、背中側です。ここで折り下げます。反対も折り下げます。顎を折り下げました。そしたらここが顎の長さになります。あんまり長すぎてもね、中指とか大指に近くなっちゃうので、半分ぐらい、ここの長さの半分より上ぐらいがちょうどいいかな。様子見で作りながらやってください。反対側も合わせて折り上げます。はい、折れましたらこのラインに合わせて折り下げます。ライン合わせて折り下げます。はい、折り下げましたら開いて面を変えます。はい、一回閉じてから、はい、片方だけ開きます。開いたら先っちょの方を縦に山折りですかね、していただいて、斜めに折り線をここつけたいので、閉じながら角度調整しつつですね。で、前すぎてもやりづらいので、ちょっとね、思ったよりは開き気味、この角ぐらいか超えるぐらいに合わせて折ってみてください。反対もちょっと開いて逆に折って根元斜めにして角度つけて閉じる、こんな感じですね。はい、もっと長くてもいいかな、もっと長くてもいいかなと思ったらこの状態です。最初の1回目の折り下げたところから少し上に上げて、上げて折り下げてつまんで斜め線、気持ち開き気味で角度調整、こんな感じですね。斜めになってればいいと思います。ここ何でもいいです。はい、とりあえずここまで来ましたら、はい、そしたら足やっちゃいます。思ってこっち裏側のこの辺で真ん中に合わせて細く折ってください。この辺はいい感じにしときます。はい、真ん中に向かって折ります。そしたら、はい、折り上げます。この辺で折り上げてあげます。開いてください。ここに線があると思うんで、折り線まで真ん中を切ります。ハサミ気をつけてください。飲むかな。はい、切りましたらもう細く折っちゃいますね。先っちょの方も細く折っときます。足はこんなもんにして、あとは体とか作って空にしましょうか。はい、できました。そしたら頭と胸を軽くちょっとやっときましょうか。こっちの方が細くなる、こっちの方がちょっと太くなるくらいのイメージの方がかっこいいかもしれないです。ちょっと斜め意識で軽く折っといてください。はい、で先っちょがこうすると飛び出てくる、はみ出してくるので、これぐらい折ってあげてます。まあこの辺は適当に折りましょう。こんな感じですね。胸と頭ですね。はい、開いていきます。そしたら顎をやっていくんですけど、爪でこう傷つけます、内側を。ちょっとこう柔らかくしといてください。ギザギザを表す方法として、がっつりギザギザみたいな考えたんですけど、なんかちょっとかっこよくないなってことでこの方法になりました。ツルツルの顎でいいよっていう人はもう飛ばしてください。爪で怪我しないように、たまにね切
っとくといいですよ。やっぱ折り紙もしやすいし怪我しないし、こんな感じでギザギザを爪で作ります。いっぱいある方がいいかな、どっちかっていうと。で、大体こんな感じでできましたら、真ん中顎の付け根あたりを斜めに折っていきます。へこませる感じですかね。でちょうどこの胸のあたりに合わせてちょっとへこませる感じです。してあげてください。でちょっとこう曲げといてください。そしたら顎の先っちょを押さえながら両手でこんな風にちょっとずつ曲げて、内側にどんどん曲げていってください。よいしょ。内側にシワを立たせるような感じで作っていきます。こんな感じですかね。はい、内側もちょっとこう引っ張りながらちっちゃい波ができるようにしていきます。はい、これちょっと波々がこうギザギザに見えたらいいなっていう狙いでやりました。はい、まあまあかっこいいかな。こんな感じで作ってあげてください。若干顎の先っちょの方は下げるとかっこいいのかな、ギバの子はギバの子でかっこいいのかな。やっぱり中止ぐらいになったかもしれないですけど、ギバの子の定義がわからないんで、端子だったらもっと短く作ったらいいと思います。顎はこんな感じですかね。なんとなくギザギザってなってればいいと思います。そしたら頭と胸しっかり折っちゃっていいです。はい、一回立てます。上に足を折り上げて斜めに、真横に斜め折りします。真横に斜め折り、よいしょ、してあげてください。そしたらさらに折り返します。斜め前に、こんな感じかな。はい、折ってあげて、まあこれで OK でもいいし、はい、こっちに折ります。内側にこう折りました。でちょっとね、気持ち下に、下気味に向けてあげるといいと思います。胸戻して、はい、ここに体を差し込みますんで、ちょっと開けときましょうか。で、顎の付け根あたりを、まあ、ちょっとへこませられたらやっといてください。はい。こんな感じでギバの子頭完成です。それでは体を折っていく。白長四角から折ってくださいませ。はい、広三角形折ります。たまもう折り線をね意識して切るときに山折り谷折りはやっちゃいました。はい、じゃあいつも通り三角形に閉じてください。真ん中に向かって三角4回折っていきましょう。溶かしてから三角、体ね細くクワガタらしい体を作っていきましょう。はい、そしたらこっちが下ですね。この方向で持って真ん中に向かってさらに三角形を4回折ってください。ほい、そしたら上の紙で合わせちゃいますね、下の紙と。で折っていくと、はい、こっちの方向で折っていきます。
はい、折れましたらここ開いてこっちをずらす感じで折ってあげてください。反対も指入れてずらしていって折ってください。六角形に戻します。戻したら角と角で三角に折り下げます。戻してその線を超えるぐらい、ぐらいかな、はい、ちょい超えるぐらいで三角折ってあげてください。したら結構こっち側真ん中ぐらい外側折っていくんですけど、ただ斜めに折るという感じは変わらず、はい、外側折りました。そしたらはみ出てるところがあるので、まあ、どっちでもいいんですけどこっち側に合わせて折っちゃってください。折れたら開いてください。はい、ではこっち側から開いていきます。開いたら背中側を向けていただいて三角形で山折り、ここも山折り、はい、三角形と先っちょで山折り、中を谷折りしてへこませてください。折ってください。はい、もう片方も開いて開いて背中側から三角形で山を折ってあげて、先っちょも山を折ってあげて中でへこませてあげると、はい、後ろ足も開いていきます。はい、今度はこの線ですね、で山折り、ここも山折り、枠線はちょっと見てね、分かんない人は見てください。先っちょ山折りで、ここを山折り、はい、ここで山折りしてあげて中のこの3本の線で谷折りしてあげてください。押すと閉じると体が細くなります。変えて変えて、はい、反対も同じ、際の子はよくね取れるんだよね、水牛があんま取れないんだよね、どっちかっていうと中央はね、はい、こんな感じで細くなりました。それでは後ろ足です。これこっちの形の方で斜めに外側に向かって折って、そのまま折り返してあげてください。折り返したらさらに折り返してあげます。こういう後ろ足です。なかなか水牛って言われる大志は会えないっすね。毎年1匹ぐらいはなんとか捕まえるんだけどね、子供の頃は会えなかったな実は。はい、後ろ足できました。中足やってきます。真ん中の足は外側に斜め折りして、そのまま細く2つ折りして、今回はできる人はさらに細くで根元はつまむ、こんな折り方どうでしょう。あ、好きな折り方でいいです。はい、同じです。ノコギリ持ってるとヒーローになれるからね、兜もかっこいいけど
ノコギリもかっこいい。主語はやっぱ平田と宮間がさらに憧れでしたね。まあノコギリも全然取れんくて、ココアばっかりしか取れんかったな。はい、つまみました。こんな感じです。はい、じゃあ縦半分に折ってこれぐらいかな。三角形を折って広げて折り線でへこませて閉じてつまんでこう広げてあげてください。中で小さい三角形を折ってください。これを起こしてあげて反対に倒します。はい、そしたら上の三角形で折り下げます。裏側で足をどかして角を折ります。これくらいかな。三角形に折ります。こんな感じですね。はい、これで小型のこぎりの体完成です。それでは合体していきます。体の方に両面テープつけて三角残す感じでいいと思います。で折り返しちゃいます。はみ出たところを折り返す。はい、先っちょに貼りました。貼ったらここ穴開けて差し込みます。ガッシャンと。はい、でくっつけてあげて裏にもテープ貼ってもいいですね。はい、なんか普通にノコギリっぽいな。これギバノコなんか、まあ短く皆さん作ってください。ギバノコ作りたかったら。でもかっこよくないですか、これはこれで。はい、こんな感じでギバノコ完成です。というわけで今回はギバノコを作ってみました。うまく折れたでしょうか。この動画が良かった人もそうでない人もグッドボタン、チャンネル登録まだの方もそうでない方もチャンネル登録してくれたら嬉しいです。感想やリクエストコメントにどうぞ。というわけで最後までご視聴ありがとうございました。ちゅうぼうでした。バイバイ。はい、うちの水牛ちゃんです。59とかだからそんなめちゃめちゃでかいわけじゃないけど、国産のノコギリです。捕まえてきました。かっこいいですね。これはこれでめちゃめちゃ元気です。やっぱ野生は元気なような気がしますね。こういう水牛の感じでやっております。これからね8月終わって9月に入っていくとカブトムシが減ってきて、今度ねクワガタ増えてきますから、まだまだ最終楽しめると思います。皆さんもよかったら捕まえに行ってみてください。バイバイ。